かって右の方より保慶島、恵比寿島、大黒島でございます。変わりまして左手をご覧くださいませ。左手、間近に見えてまいりました細長い島は毘沙門島でございます。左手間近の島は毘沙門島でございます。昔この辺りでたくさんのクロダイが取れましたところからめでたい名前の付けられた島々が点在いたしております。どうぞ左手遠くをご覧くださいませ。遠く連なって見えております島々は桂島、野母島、佐布沢、幸島などの村と諸島でございます。4つの島を合わせますと900人余りの人々が住んでおり、海苔や牡蠣の養殖が主な産業でございます。これらの島々は江戸時代には伊達藩のための江戸の手組み出し港として大変栄えたところで、江戸時代の城の港でございます。またこの浦戸はご覧のように陸続きのように見えておりますが、実際には大小を合わせますと90余りの島々が連なっております。左手遠くに連なって見えております島々は大田諸島でございます。
ように見渡す限りの視界になれば、落城の憂いなしと戯れに押されましたものを得らんものが聞け、城の最もある城の島と書いて大城島と呼んでおります。右手間近の島は大城島でございます。続いて右手をご覧くださいませ。大城島の左隣に見えてまいりました。ちょうど波頭のような形をした小さい裸の島は名称の鎧島でございます。小さい裸の島は名称の鎧島でございます。先ほどご覧になりました同じような形の松の木の生えた小さな島は兜島で、ただいまご覧になっております裸の小さな島は鎧島でございます。ただいまご覧になりました島々は芭蕉コースでしか見ることのできない島々で、昔松尾芭蕉が塩釜から松島へ船で渡るとき通ったところでございます。